僕たちは。いやようやくワールド8に来たわけだが、今回は今まで取ってきてなかったスターコイン回収をするわよ。そうかそうか。で、どこのワールドからだっけか？ワールド3からね。ほうほう。ワールド3というと、パート5、6あたりか。そうね、確かちょうどこのあたりから、ボスはマリサを投げて攻撃するって縛りをつけたのよね。その縛りのせいで何十という残機が犠牲になったことやら。でもそのおかげで何十倍も面白い展開になってきたでしょ。全然面白くねえよ。まあまあ。というか懐かしいわねここ。ああ、そりゃもうなんて言ったってここに来た時から3年経ってるからな。ちょっとそれは言わないでくれるかな。あんたは引っ込んでなさい。あさあ。お、このアイスブロスと3年ぶりの対決か。ガッとしたでー。ちょっと。いやー楽勝だったし見どころもなかったからさ。私が小さくなってるのは気のせいかな。多分気のせいだと思う。気のせいじゃねえよ。まあまあ。それよりさ。え、なんだ？はい。再びお化け屋敷だよ。前回もそうだったじゃねえかー。まあ。でも前にもプレイしたステージだし。ねえ、3年前だけどな。だからマジだよ。はいはい、あんたは黙って編集編集。まったく。それより、この先がどうしようか迷ってるのよねー。この先、何かあったか？うん、前はプロペラを持って行ったからゴリ押しで進めたんだけど、今回は普通の状態だからね。あ、ここか。そう、どうしようかな。あ、そうか。左の足場まで届かないのか。そう。でも待てよ。ちょっと試したいことがあるんだけどいいかな。いいぜ。ここから。ほい、もう最初からの遅い。マジか。よっしゃ、成功したー。ちょっと今のプレイはすごかったぜ。いつもだけどね。あ、はいはい、そうですね。安定の棒読みですか、そうですか。っていうかよく思いついたな、そんな方法。うん、パート3の砦のステージの最初、マリサを壁に当てて上に乗せたじゃん。それを利用したんだよ。でもごめん、ここはちょっと無理そうだからマリサ置いてくね。ちょっとお前棒読みで置いてくなよ。ちょっとまた私に考えがあるからごめんって。何をするんだ。マリサの泡状態。割れる位置をうまいこと。ここだー。ちょっと私がすごいことになってるぞ。ここでジャンプをすれば。お、上まで登れた。ふっふっふ。これが私の作戦よ。なるほど。普通に行けば残機が2つか3つ持ってかれるもんな。さて、このエリアに隠し扉があるよ。ほう。どこにあるんだ？と言っても、前に普通にそこの足場を利用して通ってるんだけどね。ここの右下だよ。ちょっと私は大丈夫なのか？ギリ大丈夫。テレサが目の前なんだぜ。見つめ合ってて。やめろ。大丈夫大丈夫。もうここから動かないから。とは言うけど。ほら、大丈夫だったでしょ？たく。危なかったぜ。っていうかここって？うふふ、タワーオブテラーね。マジかよー。まあ、ここはまだワールド3のコースだし、難易度的には低めだと思うわよ。そうなのか。だが担いでるのが霊夢だから安心はできないけどな。ちょっとそれどういう意味よ。そのまんまの意味だが。ぬぬ。っていうか、これっていつ落ちるんだ？ほら、そこの広くなった場所よ。でもうすぐじゃん。心の準備はできたかしら？全然です。わー。テレビも怖がってるんじゃん。じゃあ、マリサの真似をしただけ言おうとしたらお前結構ワクチクだぞ。無事にスターコインをゲット。話変えるな。まあいいじゃん。それよりそこの派手なブロックにスターがあるよ。テレサが邪魔だが。キリいけるわね。おお、これでテレサを一気にやっつけられるな。ふふ、もうこれで何も怖いものなんてないわね。そういう発言がフラグになるんだろうが。もう。あ、左の派手なブロックはファイアフラワーが入ってるわよ。よし、さっきからずっと小さいままだったから不安だったぜ。さあ、あとはゴールするだけよ。テレイムちゃん、私を雑に投げないでくれないかな。いやいや、大切に扱ってるわよ。どこがだよ。はい、こっちが裏のゴールね。裏のゴール？普通にゴールするのと何が違うんだ？ワールドマップで、別のルートから行けるようになるんだよ。そうなのか。他の裏ルートがあるステージはやっていくのか？まだ決めてないよ。でも、とりあえずスターコインは全部集めようかなって。そうか。一度やってるステージだし、ちゃちゃっと集めていかなくちゃな。そうだね。さて、別のルートができるわよ。お、なんだこれは？ふふ、右の方に大砲が見えるでしょ？あそこに行くと、ワールド自体をスキップできるのよ。そうなのか。だが、私たちはこれまで全て回ってきてるから意味はないよな。まあね。それより、次のステージに行きましょ。おう、次は、どこだ？ふふ、ここのステージね。ここは、すまん、なんだって？まあ、覚えてないのも無理はないわね。何せ3年前の動画。だからお前それなんか言うんだよ。いいから出てこないでよね。あ、ここはなんか見覚えがあるぜ。そう、このくるくる回るリフトに乗って上に進んでいくのよね。あ、思い出した。確か、霊夢がタス動画みたいにかっこいいプレイをするとかなんとか。そんなような話はしたけどするとは一言も言ってないでしょ。なんだよ、つまんねえの。
じゃあかっこいいプレイをして失敗してマリサの残機を減らしてもいいのね。あごめん絶対無理だから普通にプレイしてくれていいぜ。早いな。あ、そうか、前にこのステージをやってた時はこの赤いブロックが点線になってたんだよな。そうそう、ワールドにあるスイッチを踏んで、このブロックが出現したんだよ。なるほど。だが、このステージの裏ルートなんてあったか？うん、一番上まで登ったらあるからね。そうかそうか。ところでマリサ、この上のコインなんだけど、この真ん中に隠しブロックがあって、スターが取れるんだよ。こんなふ…霊夢、そういうところは安定感があっていいと思うぜ。褒められてるのかけなされてるのかわかんないわ。ま、気を取り直して進んでいこうぜ。それもそうね。だが、パックンフラワーには気をつけろよ。へいへい。と言ってる間に頂上に来たわよ。お、どこにあるんだ？前はこの緑の土管に入ってゴールしたんだけど、スイッチを踏んで足場のブロックができたから、上の赤い土管に入れるようになったんだよ。なるほどな。足場がないと横向きの土管には入れないからな。よし、ここからはまだ来たことがない場所よ。おお、あと2つスターコインがあるんだな。そうだよ。ここは難易度的にはそんなに高くはないけど、最後マリサを行かせられるかは正直微妙ね。頼むからこれ以上死にたくないぞ私は。ま、まあ、なんとか頑張ってみるわよ。あ、2つ目のスターコインね。おお、案外普通に置いてあるんだな。ってあぶね。あれ、ノコノコを滑らせてスターコインを取ろうと思ったのに、沈んじゃったわね。気をつけてくれよな。ま、私の素晴らしい反射神経のおかげでこうやって無傷でいけたわね。素晴らしいのはその自画自賛能力だと思うぜ。うるさいわよ。さあ、あと一つ目。このパタパタの間にあるわよ。これか。こいつら邪魔だな。まあこうやって上に上がったところで取ればいいだけよ。ほう。意外と簡単なんだな。ワールドさんのステージだからね。さて、いよいよ最後よ。私が死ぬ可能性があるっていうのは？うん、上向きの土管ね。マリサをいい感じに置いて。そして私はすかさず土管に入るよっと。ふぅ、うまいこといけたわね。ああ、確かにあれはもたもたしてると落ちて死んでたな。というわけで無事にゴールね。ああ、残機も増えたしよかったぜ。ってことは、このワールドもスターコイン制覇したのか？うん、そういうことになるね。やったな霊夢、この調子でもう1ワールドくらいやっていこうぜ。そうね、ワールド4は確かあと1ステージだけだったからね。ということで、ワールド3制覇。久しぶりにかっこよく決まったな。打ち合わせ通りだったね。そういうことは言っちゃダメだぜ霊夢。まあいい、ワールド4へ行こうぜ。うん、どういうステージかしらね。どこだってちゃちゃっとクリアしてしまおうぜ。お、マリサ珍しくやる気だね。ふ、いつもだぜ。ま、いくらマリサがやる気を出したってプレイするのは私なんだけどね。細かいこと気にしすぎだぜ。細かくないわ。それより、次のステージは？え、まさか。はい、本日2度目のお化け屋敷です。なんで2回も行かなくちゃいけないんだよー。あれ、マリサ。さっきまでのやる気はどこへ行ってしまったのかしら？それとこれとは別だわバカー。あはは、まあ、実はここ、三つ目のスターコインは結構すぐ取れるからさ。それならいいんだが。この上がったり下がったりするのか。奥の方に一個隠し扉があるんだよ。ここ、じゃなくてもう一つ奥かな。覚えてないんかい？ごめんごめん。ここで合ってるはず。お、本当にあった。でしょ？この隠し扉に入ったらすぐ出られるからさ。わかったぜ。さて、ここから新しいところね。おう、早く抜けちゃってくれよ。うん、ただ、ポルターガイストが結構厄介でさ。ってこれか。あ、ダメージ食らっちゃった。そんなことより早くスターコインを取ってくれ。ちょっと待って、この上に上がる床で取るわ。早くしてくれよ。ちょっと待って。よし、ポルターガイストは収まったわね。あとはこれ支え対処すれば突破できるわね。テレイもその奥にポルターガイストが。おっとこれは早くずらからないとね。そしてこっちにもテレサがいっぱいいるぜ。テレサなんて軽くやっつけてやるわ。やっつけられないから。そしてデカテレサね。お、うまく飛び越えられたな。で、またポルターガイストか。扉に入ってしまえばこっちのもんよ。早く画面変わってくれー。ふぅ、出られたわね。時間的にはすぐだったんだろうがめちゃくちゃ長く感じたぜ。さあ、あとはゴールポールの頂上を取りましょう。で、またデカテレサが邪魔だな。一旦こっちに引きつけるわ。気をつけろよ。オッケー。今ね。お、ギリギリ抜けた。からのーゴール。ふふ、また久しぶりにシンクロしちゃったわね。ああ。お化け屋敷を抜けてテンション上がっちまったからな。大人げないわね。うるせえよ。まあでも、これでワールド4もスターコイン制覇できたわね。ああ。かなり大変だったけどな。まあ、そこまで被害が出なくてよかったわ。それもそうだな。というわけで今回は以上でございます。
それでは、ご視聴ありがとうございました。